にゃんこだね。もふもふと高いな。しばらく見てようか。それもいいかもな。でも、なんか目がチカチカしてくるんだけど。ああ、それか。手ブレ補正がオフになってるんだな。そうだ、今回はそれが話題なのよね。そうなんだぜ。ゆっくり霊夢です。ゆっくりマリサだぜ。早速だけどマリサ、手ブレ補正って、どういう原理なの？まずはメガネをかけてほしいんだ。そしてメガネの枠を手で持って、ブルブル震わせてみるんだ。ああ、気持ち悪い。像が揺れるだろ？原理はこうだ。レンズに加速度センサーと、モーターを仕込んで、手ブレと逆方向に揺さぶってやるんだ。なるほどね。でも、口で言うほど簡単じゃないぜ。ブレてから戻すんじゃなくて、あらかじめブレる方向を予測して、逆に動かすんだからな。演算してる瞬間にも、手ブレの動きは変化してるでしょ。あと、手ブレの動きって、ランダムでしょ。予測できるの？ここに手ブレのランダムな動きの軌跡を図にしてみた。次はどこに行くと思う？ ABC の3択だ。いきなりカクッと向きが変わるとも思えないから、B かな？正解だぜ。突拍子もない方角に行くには、何かにぶつかるとか、異常な不連続なエネルギーが必要だが、通常、手ブレの中にはそういうエネルギーはないんだぜ。膨大な撮影データを解析しているうちに、手ブレの物理特性が分かってくる。ランダムな動きでも、一瞬先であれば、かなり正確に予想できるようになるんだ。お分かりいただけただろうか。お分かりいただけたわ。じゃあ、製品紹介、行くぜ。1995年9月、キャノンから EF75300mF4.5.6ISUSM が登場するぜ。手ブレ補正能力は2段分だ。2段、武道の達人的な何かなの？例えば、このクラスの望遠レンズで30分の1秒のシャッターを切ると、だいたい、手ブレを起こすぜ。それを1段60分の1秒より早い、2段125分の1秒相当まで、手ブレを補正するんだ。手ブレがちょっと改善されるわね。これは絞りが2段明るくなったとも、言い換えることができて、ものすごいことなんだ。75300mF2.8 って、すごいスペックよね。まあ、被写体が動いてしまえば、どうしようもないんだが、このクラスの望遠レンズは、特に手ブレが起きやすいから、素晴らしく使いやすいレンズになったんだぜ。USM っていうのは、ウルトラソニックモーター、超音波モーターね。IS っていうのは、イメージスタビライザーだぜ。直訳すると映像安定装置だな。それで、ライバル社はどう動いたの？比較的手早く後を追いかけたのがニコンだぜ。AIAFVR ズームニッコール 80400mF4.5、5.6DED を発売するんだ。それでも5年以上遅かったのね。手ブレ補正はどこでわかるのかしら？ニコンの場合、VR と呼ぶぜ。バイブレーションリダクションの略だぜ。意味は振動削減装置だな。キャノンから大きく遅れを取った理由は、技術不足ではなく、キャノンの特許にどう対応するかで、時間を取ったんだと推測するぜ。実は1990年代前半頃からすでに、ニコンは 300mF4 の単焦点レンズで VR レンズを試作して、研究開発はしていたんだ。ちなみに、世界初の手ブレ補正機構搭載のカメラは、ニコンから発売されたんだぜ。1994年4月、ニコンズーム 700VR クォーツデートが発売されたぜ。これは一眼レフではないのね。ああ、古い言葉で俗に言う、バカチョンカメラだな。
ちょっとマリサー、なんてひどい言葉使うのよ。イスラム国よりヤバいわよ。ウィキペディアに放送禁止用語だって書いてあったんだから。霊夢、なんか勘違いしてないか。バカチョンカメラは侮蔑語じゃないぞ。そうなの？コンパクトカメラ、フルオートカメラを昔普通にそう呼んでいたんだぜ。使い方はな、旅行に一眼レフなんか持って行きたくないよ。重くてかさばるし、バカチョンで十分だよ。俺ならそうする。一眼レフ買う人なんてプロか物好きでしょ。普通の人はバカチョンで済ますよ。当時はそういう使い方をしたんだぜ。バカでもちょんと押せば取れるとか、バカでもちょんでも取れるという意味だとか言っていたのは聞いたことがあったぜ。ただ当時バカちょんという言葉を使う人たちの意識には、誰かを差別する、誰かを罵るという感覚は全くなかったぜ。まあちょっと下品な言い方ではあるけどね。下品と感じる以上にお手軽と感じるニュアンスが強かったんだ。丁寧な言葉しか使わない皇族であられる三笠宮隆仁親王がエジプトから帰国した際、バカチョンカメラを持って行くべきだったと NHK に語ったくらいだからな。そういえば英語にもフールプルーフって言葉あったわね。フールってあるけど意味は誰にでもできるっていう意味だものね。確かに上品な言い回しではないぜ。でも語源をたどると江戸時代に遡るんだ。ウィキペディアのバカチョンの解説ページに、山木正春も辞書の中で全自動カメラのことをバカチョンカメラなどという人もいますが、これはバカ中略でも映せるカメラを意味する差別表現であることを、どれほどの人が理解しているのでしょうか、と記している、とあるんだが、これには違和感しかなかったぜ。古来から使われてきた俗語なんて共通認識の塊だろ。その俗語を捕まえて、いや、ほとんどの人が理解していないだろう、かっこ半語なんて、知識人気取りで畳みかけられても、全然しっくりこないんだぜ。日常表現を取り上げて差別表現ですって言われるのは、戸惑うよね。その後、時代は障害者、子供の字面にすら注文がつくほど、言葉に神経質になっていくから、遅かれ早かれ、消えた言葉だったとは思うけどな。ただ、昔のコンパクトカメラのことを調べていたら、バカチョンカメラという言葉に出くわすかもしれないぜ。その時のカメラに、このぐらい後ろめたい印象を持ってほしくなくて、歴史の生き証人的に語らせてもらったぜ。悪い意味はなかったのね。そうなんだぜ。バカチョンカメラ改め、コンパクトカメラで世界初、オートフォーカスを搭載して発売されたカメラって、霊夢、知ってるか？あ、そう、ジャスピンコに買って、なかった？それだぜ、1977年11月、コニカ C35AF が発売されるぜ。愛称ジャスピンコニカだぜ。ミノルタアルファ7000より7年以上も前なのね。当時のコニシロク、後のコニカの、富岡博社長は、オートフォーカスはしっかりコニカに入れなさい。他のことは考えなくていい。と言ったというぜ。初心者向けモデルにこそ、最先端技術をっていう考えなのね。そのコニカは、手ブレ補正を一眼レフに組み込むの？ミノルタと合併してコニカミノルタになって、デジタルカメラになるまで待つことになるが、2004年11月、α7 デジタルに搭載されることになるぜ。デジタルカメラになることで、撮像素子側を小刻みに動かすことが可能になったんだ。それでボディ側に手ブレ補正を入れた、最初のモデルだぜ。このカメラが、2006年7月21日に発売される、ソニー α100 の原型になるぜ。そういう流れなのね。ペンタックスには2006年7月発売の K100D に搭載されるんだ。オリンパスは2007年6月29日、オリンパス E510 に手ブレ補正を採用しているぜ。こちらもボディ内手ブレ補正だぜ。富士フィルムは2012年11月に富士ノンレンズ XF18 55mm F2.8-4RLMOIS をカメラボディ XE1 と共に発売するぜ。手ブレ補正はレンズ側に入っているぜ。
フィルムカメラ時代からの主要各メーカーが揃った感じね。レンズ内手ブレ補正派とボディ内手ブレ補正派、また二手に分かれた感じだけど、どちらが良いの？両方に長所短所があって決められないぜ。そもそもフィルム時代から開発を進めてきたキャノンとニコンはレンズ内補正派からスタートするしかなかったぜ。レンズ内手ブレ補正はレンズの設計が少し難しくなるんだ。レンズの一部の光軸をずらして補正するのが原理だから、光軸がずれても画質が落ちないような設計をしなくてはならないんだ。また大口径レンズへの適用も難しいぜ。キャノンは頑張って 85mmF1.4 に適用できたけど、ニコンは F2.8 止まりだったぜ。ボディ側補正なら、レンズの焦点距離さえボディに伝えておけば、すべての交換レンズで、一気に手ブレ補正が実現するぜ。ただ、望遠から超望遠レンズになると、レンズ内手ブレ補正が断然有利だぜ。超望遠になると、手ブレによる揺れのストロークは数ミリにもなるから、ボディ内で撮像素子を揺さぶって対応するのは無理があるんだ。加えて、撮像素子を揺さぶって対応すると、OVF である限り、ファインダーでは手ブレ補正の効果が得られないから、正確な構図や精密なピント確認では、ボディ側補正は不利になるんだ。いきなり、OVF って、何？OVF はデジタルカメラ用語で、従来からの光学ファインダーをそう呼ぶ。オプティカルビューファインダーを訳したものだぜ。対するものは EVF、エレクトリックビューファインダーだ。ファインダーを小さなモニターで置き換えたものだぜ。一方、補正できるパラメーターの多様性は、ボディ側補正が有利だぜ。レンズ側補正は2軸なのに対し、ボディ側補正は5軸で補正できるぜ。わかりやすく言うと、手ブレでわずかに発生する回転要素はレンズ側補正では、取れないんだぜ。5軸って、X 軸、Y 軸、Z 軸回り、Y 軸回り、X 軸回り、っていう感じかな？そんな感じだぜ。1軸足りなくない？ Z 軸はオートフォーカスの仕事だからな。手ブレ補正制御の、現時点での正解は、両方式の協調制御だぜ。レンズ側制御、ボディ側制御のいいとこ取りをするんだぜ。二つの欠点を補い合い、協調することで、手ブレ補正技術は飛躍的に向上しているんだ。片方の方式だと、補正能力は概ね5段超え程度だが、協調制御を行うことで、2016年12月、オリンパスは、OMD-EM1M2 と、M 随行デジタル ED12、100mmF4.0IS Pro との組み合わせで、最大 6.5 段の補正を可能にするんだ。さらに2019年2月オリンパス OMD-EM1X と M 随行デジタル ED12 100mmF4.0IS Pro との組み合わせで最大 7.5 段の補正を可能にする。オリンパスによれば、これ以上を補正するには地球の自転まで勘案する必要があるとのことだぜ。地球の自転って24時間で一周する、すごくゆっくりした動きよね。それを手ブレの世界に入れるなんて。ほとんど現在だが、記録はまだ伸びるぜ。2020年7月、キャノンから EOS R5、EOS R6 が登場する。RF24、105mmF4L、ISUSM との組み合わせで、8段の大台に乗せてくるぜ。8段って、125分の1秒から始めて、60、30、15、8、4、2、1秒。2秒じゃないの。シャッタースピードとしてはすごい時間ね。数字上はオリンパス OMD-EM1X の 0.5 段アップだが、オリンパスはマイクロフォーサーズ、キャノンはフルサイズだぜ。ざっくり言って、フルサイズの撮像素子の大きさはマイクロフォーサーズの4倍だ。それを画素数比の平方根 1.5 倍の精度で動かすことが EOS R5 には要求されるんだ。これは非常に高度な技術だぜ。近日発売予定の EOS R3 はさらに上を行くかもしれないな。手ブレ補正の協調制御ってすごいのね。各社、協調制御は進んでいるの？実はもう少し待たなくてはならないようだな。各社ともレンズ、ボディ双方に手ブレ補正が搭載されていて、
下地は整っているんだ。多分、特許関係で、いろいろ思惑があるんだと思うぜ。今回は、手ぶれ補正のテーマだけで、15分いっちゃったけど、お疲れ様ね。次は時代のあだばな APS について語るぜ。いや、続けるんかい。別の動画にするほど長くはないからな。なおこの話は、ウィキペディアからの受け売りがほとんどであることを事前に伝えておくぜ。1996年4月、アドバンストフォトシステムという企画が発表され、製品の発売が始まったぜ。富士フィルム、コダック、キャノン、ミノルタ、ニコンによって共同で開発された世界標準規格の新しい写真システムだぜ。霊夢は第1回の冒頭のフィルムの装填、どう思った？手際悪いっていうか、蓋はしたけど巻き上げがうまくいってなかったとかあったら、嫌ね。それから、フィルムが入ったままの状態で、裏蓋をついうっかり、パカって開けちゃったら？すべての思い出がパーになっちゃったら、最悪ね。この 35mm フィルム規格は、1913年にライカのオスカー・バルナックがカメラに採用してから、完成度の高さゆえ、ほとんど変えられることがなかったんだ。だが古さゆえ、さっき話したように、不安さや欠点がなくはなかった。それを83年ぶりに、抜本的に見直そうというのが APS システムだぜ。フィルムは、パトローネというケースに入ったままカメラにポンと入れる。フィルム装填はカメラが行うし、フィルムが出た状態では裏蓋は決して開けられないんだ。撮影途中にフィルムを入れ替えることも、簡単にできるようにしたんだ。例えば、昼は低感度フィルム、夜は高感度フィルム、気分を変えてモノクロフィルムという感じだ。ただこの企画、致命的な欠陥があった。画面の撮影面積が従来より小さいんだ。当時はフィルムの性能は、従来より格段に向上したから、撮影範囲を小さくして良いだろうという判断があったんだ。しかしそれは、フィルムカメラメーカーのおごりだったと思うぜ。ただ、新しい企画だけあって、3つのアスペクト比から選べるという斬新さはあったぜ。ハイビジョンテレビを意識した、横16縦9の APS-H ハイビジョンモード。従来のフルサイズと同じ、横3縦2の APS-C クラシックモード。大きくプリントすることでパノラマ表現ができる、横3縦1の APS-B パノラマモード。いろいろ面白いんだが、撮影範囲を小さくすると、引き伸ばし率が上がって、相対的に画質が荒れるぜ。撮影範囲を狭めるということは、他にも欠点を発生させるんだ。この頃すでにズームレンズが主流になってきていたが、広角側が広い標準ズームは使い勝手が良いことは、当時からわかっていた。例えば、35、105mm クラスから、28、105mm クラスへと、せっかくトレンドが変わっているのに、それが台無しになるぜ。カメラメーカーは APS 専用レンズも発売するが、それを負担するのはユーザーだぜ。必然的に専用の超広角レンズも必要になるが、カメラメーカーはそこまでリソースを割けなかったぜ。まあ、実際の製品を見てみよう。1996年10月、キャノン EOS IX-E を発売。EOS 5で紹介した視線入力式のオートフォーカスができる。セットの標準ズームは、フルサイズと共用できる EF24-85mmF3.5-4.5USM で、使い勝手は良さそうだぜ。ニコンは、1996年12月、プロネア 600i を発売するぜ。機能はニコン F70D と同等と言われる。マルチモード AE タイプ、マルチパターン速攻を搭載した F801 の次の世代のオートフォーカス一眼レフね。専用の IX ニッコールレンズもラインナップしたが、通常の AF ニッコールレンズも使うことができるぜ。ミノルタからは、1996年6月、ベクティス S1 が発売される。ただこのカメラ、またマウントを変えてしまうんだ。1985年に発表した、ミノルタ A マウントは使えないんだ。マウント、また変えてしまうの？ AF をレンズ内モーター化して、メカ的連動をなくして、電気接点のみとした。キャノンのやり方を認めた形だな。ただ、
この APS システムは、あまり市場に受け入れられることなく、終わってしまうんだ。最近、フィルムカメラの手間をかける感じ、画像のざらついた感じがまた良くて、ジャンクカメラを買って、楽しむ動きがあるんだが、この APS 規格のカメラはおすすめしないぜ。フィルムが手に入らないからな。どこかで手に入ったとしても、現像もプリントもできないぜ。こうして、APS 規格は消滅するんだが、時代に確かな影響を与えるぜ。時代は、デジタルカメラへと移行するんだが、当時の技術ではフルサイズ規格の撮像素子を製造することはコスト的にも厳しいし、コンパクトなボディに仕上げることも難しかったぜ。そこで APS 規格が見直されるのね。そうだぜ。正確には当時の APS-C をちょっと小さくしたサイズだ。デジタル規格三大陣営の一つとして、今も揺らぐことはないぜ。フィルム時代は画面が小さいことは欠点だったのに、デジタル時代は小さくても良いの？フィルムの銀塩粒子を小さくすることは限界があったが、撮像素子の画素の小型化は、フィルムよりポテンシャルがずっと高いんだ。フィルムの画素数はフルサイズでも、一番条件が良くて、ざっくり600万画素程度と言われているが、デジタルなら APS-C でも2400万画素に達するぜ。各メーカーは、ユーザーの希望に応える形で、フルサイズのデジタル一眼を発売しているけど、富士フィルムのように APS-C で十分、オリンパスのようにフォーサーズで十分、と考えるメーカーもあるぜ。APS 規格は、デジタルカメラの時代に、大きな影響を与えているのね。それだから、時代のあだばなだったとしても、触れないわけにはいかなかったんだぜ。あと、一つ付け加えておくと、フォーサーズは一眼レフの規格、マイクロフォーサーズはミラーレスカメラの規格で、撮像素子のサイズは同じだぜ。今回は製品の画像、なかったね。カタログの持ち合わせがなくてな。代わりに概要欄に、参考になるリンクを貼っておくぜ。間違ってるところがあったら、コメント欄で、ご指摘お願いします。今回は、これくらいにするぜ。それではご視聴、ありがとうございました。